はいどうも皆さんこんにちは。スターディの方のゲンタです。大学入試の実況プレイやっていこうと思います。この企画は簡単に言うと、僕がゲームのように楽しみながら大学入試を解いていくというもので、その過程でね、どういうふうに僕がその問題にアプローチしているのかっていうね、そういう思考過程を学んでもらえるんじゃないかなと思います。そして今回扱うのが京都大学の入試問題。もうね、京都大学って言ったら東の東大と西の京大。もうね、日本を代表する超ね、有名な大学だと思うんですけど、その京都大学、どんな問題が出るのか楽しみにしています。ということで、早速やっていきましょう。はい、それではやっていきましょう。今回扱うのはこの問題。0でない実数 ABC は次の条件1と2を満たしながら動くものとする。で、1プラス C に乗小なりイコール 2A と、2つの放物線 C1、y イコール AX2 乗と y イコール B 括弧 x-1 の2乗プラス C は接している。ただし2つの曲線が接するとある共有点に、共通な接線を持つことであり、その共有点を接点という。まあこれ、あれか。2つの2次関数が接しているよっていう条件ね。で、括弧1が C1 と C2 の接点の座標を A と C を用いて表せ。まあ接点の座標ね。OK。まあこれ2次関数と2次関数が接しているってことは、まずね、判別式が思い浮かぶのと、あと一応微分が使えるね。微分。で、まあ判別式、連立させてイコール0か、まあどっちかなって考えるわけだけど、まあ、接点の座標を考えるわけだから、まあ微分の方がいいのかな。X 座標を t というふうに置いてあげて、まあそうね、ただしこの正し書きがある時点で、ちょっと微分を使ってあげてくださいって言ってるようなもんか。そうだね。で、よって、X 座標を t と置くと、そもそも交わるために、この y 座標が等しいっていう条件と、b 括弧 t-1 乗プラス c。あと、この接線の傾きが等しいだよね。接線の傾きは、微分したものに t を代入すればいいから、2at イコール 2b 括弧 t-1 か。このね、この微分、一応合成関数の微分で数差の範囲だけど、まあ学んでる人も多いのかな。これ展開すればね、できるっちゃできるけどね。で、今、接点の座標 a と c を用いて表したいわけだから、この t を a と c 使って表したいのか。だからこの b を消去すればいいよねって話ね。b を消去。まあじゃあ b イコールっていう形で b を消去するのがまあ基本なわけだから、この式からね b イコールって形で作れるもんね。b イコール。だから t が1の時と t が1じゃない時で倍分けしなきゃいけない。2括弧 t-1。文字で割るときは必ず0かどうかで倍分け。で、そうすると t イコール1の時は0イコール 2a、0イコール 2a か。だから a イコール0になっちゃって、これ0でない実数 ABC に反するね。だからダメと。これは NG。ということで、t が1じゃないっていう前提のもとで話を進めると、b イコール t-1 分の at かな。こういうふうになるのかな。OK。で、そうすると、ここに代入することによって、at2 乗イコール、b 括弧 t-1 が at だから、at 括弧 t-1 かな。プラス c。で、これ展開してあげると、at2 乗 -at になって消えて、c イコール at。at イコール c。で、a で割るときに0でない実数 abc って言われてるので、t イコール a 分の c ということがわかるわけだね。まあ、常にね、文字で割るときは、これ注意しなきゃいけないよね。a で割る。じゃあ0かなどうかなね。t-1 で割る。じゃあ t が1かな ?1 じゃないかなってね。常に意識しましょう。じゃあ t イコール a 分の c のとき、接点の座標、x 座標 a 分の c で、y 座標は ax2 乗に代入すればいいのか。だから、a かけるこれの2乗だから a 分の c2 乗か。ここに書くと、接点の座標は a 分の c、a 分の c2 乗というふうになる。で、ただし t は1じゃないと。まあ、a 分の c は1じゃないよっていう条件だね。じゃあ過去に C1 と C2 の接点が動く範囲を求め、その範囲を図示せよ。これね、奇跡領域の問題ですね。まあ、奇跡領域の問題ですね。もう僕にとってはもう超得意中の得意っていうか、パターンがあるからね。これはもうパターンに当てはめて、あとはゴリゴリちゃんと存在条件、式変形をしていくかどうか、どう式変形をしていくかどうかっていうね、問題なので、僕はね、かなり得意なんですよ。まあ、どういうふうに解くかというと、まずはね、接点が動く範囲だから、これをラージ X ラージ Y っていう風に置いてあげて、ラージ X ラージ Y に関係する式を全部出していくのね。そしたらラージ X が A 分の C、ラージ Y が A 分の C2 乗で、で、あとは、1プラス C2 乗が 2A 以下。で、A も B も C も0じゃないっていう条件かな。これが一応全ての条件。
で、この条件、これで全部だよね。多分これで全部。で、これで全部の条件を書いてあげた上で、ラージ X、ラージ Y の関係式を出していきたいんだよね。で、その時の関係式っていうのは、ラージ X、ラージ Y 以外の文字の存在条件。すなわち、A と B と C が存在するようなラージ X、ラージ Y の関係式を出してあげてくださいねっていうふうになるわけ。で、この後は、ただの式変形の問題と。まあ、ここで B は1箇所しかなくて、B が0じゃないっていう条件から何が分かったかというと、t が1じゃないっていうのと、t が1じゃないっていうのと、t-1 分の at だから、a も t も0じゃないっていう条件かな。だから、この条件から t は0でも1でもないっていう条件が出てくる。t っていうのは接点の x 座標だから、ラージ X は0でも1でもないっていう条件が出てきたね。で、まあこれで B の存在条件はキャンセルされる。ね、B イコールで消してるからね。B イコールで消してるから。じゃあ次、A と C が0じゃない。まあここの条件から A と C についての存在条件を考えていきたいわけだけど、まあこれで C イコールっていう形にできるよね。C イコール A ラージ X。まあラージ XA かな。っていう風にして C を消去することによって C の存在条件もキャンセルすることができる。まあ消してあげると C イコールラージ X ラージ A をここに代入するとラージ X 2乗 A 2乗だから A が約分されてラージ Y イコール X 2乗 A か。で、1プラスラージ XA の2乗小なりイコール 2A だし A は0ではない。かつラージ XA も0ではない。で、B が0じゃないっていう条件から、ラージ X は0でも1でもないと。こういう風になる。もうこれパターンだね。ただ代入しただけ。で、C をコテンパンに消しただけ。で、そうすると、C の存在条件がキャンセルされる。あとはこれを存在する A が存在するためのラージ X、ラージ Y の関係式を考えていけばいいわけで、この条件からまたまた A イコールって形にできるね。で、A イコールっていう形にするときにラージ X2 乗で割んなきゃいけないけど、ラージ X は0じゃないわけだから割れるね。ラージ A イコールラージ X2 乗分のラージ Y。で、これでまたここにね、代入してあげて、全部コテンパンにラージ A を消してあげる。そうすると、ラージ X かけるラージ X2 乗分のラージ Y は1個約分されるから、1プラスラージ X 分のラージ Y の2乗。小なりイコール 2× ラージ X2 乗分のラージ Y だね。これがこの式で、ここも全部消してあげると、ラージ X2 乗分のラージ Y は0じゃないよと。で、さらに、これはラージ X 分のラージ Y も0じゃないよと。で、さらに、ラージ X は0でも1でもないよと。こういう関係式になるので、あとはこれを頑張って図示すればいいんだよね。ラージ X は0でも1でもないわけだから、この式からラージ Y が0じゃないっていう感じなのかな。で、あとはここからラージ X0 じゃないからラージ X2 乗でかけてあげると、まあ、ラージ X2 乗正だからね。文字で書けるとき、不等式の場合ね、それが正か負かっていうところもちゃんと意識しなきゃいけないわけだけど、ラージ X2 乗かけると、ラージ X2 乗プラスラージ Y2 乗小なりイコール、2ラージ Y か。っていう風になって、まあ、これを移行して、平方完成してあげると、こういう式になる。だから、この条件のもとで、この不等式を満たすもので、この除外点がある。だから図示すると、まあ小文字にね、xy に直してあげると、中心が01で半径が1の円の内側。だけど、x は0でも1でもない。ってことは、除外点としては、ここからここね。と、x が1のところ。11か。11と、この y 軸上のところは除く。で、y が0じゃないわけだから、ここも除かれるってことか。じゃあ、答えは、上図の斜線部。上の斜線部で、境界はって言ったら、境界は含むけど、まあちょっと、こう省略ね。11の点と y 軸上の点は除くよと。こんな感じかな。はい。まあ一応解けたと思うんだけど、まあやってること、まあその前にね、正解かどうかチェックします。ちょっと正解かどうか。これ兄弟のニュース問題ね。少々お待ちください。これが、まず、接点の座標間違ってたらね、接点の座標は合ってる。間違ってたらもう話にならないからね。で、x2 乗プラス y も1の2乗、小なりイコール1で、x が0でも、そうだね、1でも y でも
で、こう OK あってそうですね。はい、無事正解することができました。ゲーム実況みたいな感じで楽しみながら解いてきたんですけど、どういう風に僕が考えてるのかっていうことを軽くおさらいするとね、1、2次関数が接してる。曲線と曲線が接するって時点で、2次関数の場合は判別式があるわけだけど、それがね、判別式がない3次関数とかは、x-t の2乗。ね、これ接してるっていう、接点の x 座標を t といて、連立させたものが x-t の2乗でくくれるってやってあげてもよし、はたまた、これね、y 座標が一致する、かつ、接線の傾きが一致するっていう式を立ててあげて解いていくのもよし。今回接点の座標だからね、それ接点で考えたと。で、その上で、文字で割るときにね、0になるかどうかっていうのをちゃんと細かく場合分けするってことを意識しながら考えていったって感じかな。で、括弧2の方は、すべてのね、ラージ X、ラージ Y に関係する式を出してあげて、ラージ X、ラージ Y 以外の存在条件をただゴリゴリと計算した。その時に、C イコールって形でC をね、コテンパンになくしてあげるってことね。で、そしたら C の存在条件が消える。で、B の存在条件もさっき求めて、A の存在条件はまた A イコールっていう形でコテンパンになくしてあげる。で、その時に文字で割るときは、常にね、0じゃないかチェック。で、コテンパンになくしたから、あとはここからうまくね、ラージ X、ラージ Y の関係を図示しましょうと。こういう流れだね。この問題実際、自分の今解いてみた感覚としては、奇跡領域の問題の中では結構難易度高めの方だね。除外点とかが細かく出てきて嫌だから。でも難しい方だけどもやってることはすごくシンプルっていうことで、いかにその自分のね考え方っていうもの、奇跡領域における考え方をパターン化させとけばどんな問題も解けるようになるよっていうことがね分かるんじゃないかなと思います。はい。こんな感じでね、今回京大の大学入試の実況プレイやってきたわけですけど、他にもねいろんな問題に挑戦していきたいと思うので、この大学やってほしいよっていうのがありましたらコメント欄だったりね、あと Twitter のリプとかで送ってもらえると嬉しいです。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。